画像右手の東西に伸びる白い部分がマカディカリエンコである。マカディカリエンコはボツワナ北部カラハリ砂漠に広がるエンコ。マカリカリエンコとも呼ばれる。雨っに飲み水が溜まるが、普段は乾燥した塩類平原が広がっている。面積16,057平方キロメートル。世界最大の塩類平原の一つである。マカディカリエンコはスワパン、ントエトエパン、 無イパンの三つに分かれている。一年の大半は塩に覆われた乾燥した白い平原となっているが、雨季には水が溜まる。塩湖の主な水源は、ジンバブレのブライオ周辺から流れてくるナタ川である。また、水量は少ないが、オカバンゴデルタから流れてくるボテティ川からも水が注ぎ込む。かつて、カラハリ砂漠には、現在の4倍。 6万平方キロメートルに及ぶマカディカディ湖と呼ばれる巨大湖があったが、気候の乾燥化とともに縮小し、やがてマカディカディエン湖を残して消滅した。マカディカディエン湖周辺には石器が豊富に出土し、関心を初期にはすでに人間が居住していたと考えられている。マカディカディエン湖には塩と水、それに草を求め様々な動物がやってくる。 ヌーなどの移動性の動物も多く、またマカディカディはアフリカ最大のシマウマの生息地である。渡り鳥の繁殖地でもあり、ウッキには桃色ペリカーンやフラミンゴ、チドリ類などがやってくる。ダチョウの姿もよく見られる。マカディカディエンコは全域がマカディカディ国立公園に指定されており、人間の介入は最小限に抑えられている。一部では、 家畜の侵入を防ぐためのフェンスも建設されている。一方で、1991年には、スワッパンにおいて、塩とソーダの採掘が開始され、ボツワナ鉄道によって、スワッパンとフランシスタウンとを結ぶ1 6 5キロメートルの貨物用の鉄道新線も開業した。タ川からの角の灌漑用水の種水や、フラミンゴの繁殖を妨げる、観光用のバイクや、 オフロード車の走行、国立公園内での違法狩猟も問題となっている。ムサイパン地域はムサイパン国立公園として別に指定を受けており、ヌーやシマウマを見ることができる。マカディカリエンコにはいくつかのキャンプサイトが設置されており、マウニやフランシスタウンなどの近隣諸都市からアクセスできる。ありがとうございます。